こんにちは。障害年金コンサルタントの宮里です。うつ病で精神科や心療内科を受診するときは治療に長期間かかることが多いです。短ければ3ヶ月程度で済みますが、長引くと10年以上通院することもあります。病院を受診した際には調子はどうですかといった感じで医師に聞かれると思います。そこで適切な回答をすることが正しい治療方針、薬の選定につながります。しかし実際には医師と適切なやり取りをできないケースが多く見られます。ケース1、抑うつ状態でうまく話せない。抑うつ状態の時は気分が沈んでいて医師と話をすることも億劫になってしまいます。そんな時に医師から調子はどうですかと聞かれても特に変わりません。前回と同じです、まあまあです、といった当たり障りのない回答をしてしまいがちです。ケース2、そう状態になって余計なことをしゃべりまくる。抑うつ状態とは逆に、そう状態になってしまうとハイになってとにかく喋り続けるケースがあります。自分が何を話したかも覚えていないという人もいます。それだけ話をしてしまうと重要なことがぼやけてしまって医師に伝わらないことがあるのです。どちらのケースにせよ正しい情報が医師に伝わっていません。そこで私がおすすめするのが事前にメモを用意するということです。気分はどうだったか、感情面は安定していたか、食事は取れていたか、よく眠れたか、意欲的になれたか、外出できたか、入浴や掃除、家事はできたか、人との会話は円滑に行えたか、こういったことを箇条書きで事前にメモをしておくのです。そして病院受診日には医師の前でそのメモを読み上げるつもりで状況を説明してください。メモを読むのも億劫であれば、そのメモを医師に渡すだけでも大丈夫です。そうすれば主治医はあなたの状況を適切に判断することができ、正しい治療方針、薬を選択することができます。うつ病の治療は医師任せではいけません。あなたの協力も必要なのです。事前にメモを用意して説明するということをぜひ実践してください。